ハゲキモいっていうの最悪じゃないですか。もういいですね、最悪じゃないですか。肩破り行きましょうか。人気出るわけないでしょ。親に人気出ますけど任せます。大丈夫ですか。よくないよ。だからね、ハゲキモいとか絶対良くないと思うんだよ。女の子はね、ハゲキモいは絶対この時代に良くないから。確かにコンプラ的にね、コンプラ的に良くないと思う。コンプラ天ぷら塩かけてもいや違う。とにかくとにかくね、良くない良くない良くない分かってるから絶対良くない。テレビで本当にやっちゃダメらしい。やっちゃあ何が？そのハゲとか、ハゲとか、もうテレビ出れないって言われたから。いやいや、もう5個ぐらい言っちゃったよ、もうハゲ。私5個ぐらい言っちゃいました。薄毛の方をね。薄毛の方の。まあテレビ出れないと俺聞いたんで。本当ですか。はい、もうマネージャーに言われました。ちょっとね、相方の目が急にかかっちゃってね、とんでもないですけど。マネージャーに言われた。テレビ局の人にも。わかりました。だから俺の中国の友達とか、もうハゲ見たくないって。とんでもないですよ。とんでもない。だから。なんでさ事前に言ってほしかった。テレビ。